平塚の塚は、神奈川県平塚市にある、当治地,地名の由来となったとされる史跡である。平塚の塚右側の囲い部分中央が、元平塚市長、戸川貞田記号の由来日左側が、平塚被信店相模国風土機構、あるいは、当治の伝承によると、桓武天皇三世の孫、後剣王の娘である、平正子がとより東国へ下校の途上、相模国の海辺の里で、 長旅の疲れからか急な病を得て亡くなった。土地の人々は、幸薄いとの高貴な姫の死を痛み、遺体を里外れの松の大木の根元に年頃に、葬り、塚を築いて弔った。時を経て、いつしかその塚は風化して、平たくなり、周辺の地域は、平塚と呼ばれるようになったとされる。政子は、後見王の子で、幹部兵士の祖と言われる。 高持王の妹、平国家平良将平良文等のおばにあたる。ゆえに、平氏の姫の墓がある。ということで、平塚となったとする説もある。高持王は、官兵元年歌天皇の命により、平良姓を賜って親戚に振り、平高持を名乗った。その後、正体元年和佐助に任じられた。当時上級地方官に任命された者は認知には、 赴むかない容認が多かったが、高持は、この国か党を伴って、実際に、数差に受領として赴任し、その子孫は東国に勢力を伸ばしていった。平塚の塚の左側には、平塚市長、戸川貞夫記号による、由来日と共に、大正9年、神奈川県知事、有吉忠和専分、徳川寄道大学記号の、平塚日が建てられ、その名分に、 関武天皇孫公憲王の女政子氏も、東国天安元年2月25日、婚姻送奮この塚なりとの記述がある。当地の伝承が事実とするならば、政子は兄高持が、数佐助として下校する41年も前に、東国へ下り、当地で亡くなったことになる。平塚の塚とされる場所は、旧東海道平塚塾の一宮、現在の平塚市平塚四丁目。 日蓮収容法寺の西隣である。現在は石造りの囲いに囲まれた高さ1メートルほどの塚が築かれ、傍らに政子が葬られて以来三代目とされる松の巨木が植えられている。周辺は平塚市により平塚の塚緑地という公園として整備されている。ありがとうございます。